てる。辛いなら辛いって言えよ。俺もみんなも絶対お前を助けるから。俺だってカケルが悩んでること知らずに笑ってたくないんだよ。俺だって母ちゃん毎日うるさくて、勉強しろだ部屋片付けろだ毎日めんどくせえって思ってるよ。そんなの当然だろ。